どうも、A ちゃんです。今回はゴースト図鑑シャープ1ということで、スピリット、レイス、ファントムの特徴を紹介していきます。コメント欄に各ゴーストの説明開始時間を貼っておくので、必要に応じてご利用ください。それではスピリットから説明していきます。スピリットはジャーナルにもある通り特徴の少ないゴーストです。弱点のスマッチスティックを嫌うというのが唯一の特徴で、ゴーストルームでスマッチスティックを使用した時に、通常のゴーストは次のハント開始まで90秒の時間があるのですが、スピリットは次のハントまで180秒時間がかかります。スマッチスティックを使ってからハント開始までの時間で見極めるというのが唯一の特定方法といっても過言ではありません。しかしこれには条件があって、通常のハントが起きる状態にあるというのが条件です。ですので通常の調査を行ってハントが来る小気度になってからこの検証をしたり、呪いのアイテムで自ら小気度を下げに行ってハントが起こる条件を整えてからこの検証を行うようにしてください。次にレイスの特徴を紹介します。レイスは潮を踏んだ時に足跡を残さないという特徴があります。ですので足跡がなければもう確定でレイスということになります。おそらくこれがレイスを一番特定しやすい特徴なのですが、他にも特徴があって、潮を踏むと活動性が上がるといった特徴や、プレイヤーのすぐそばにワープするといった特徴があります。こちらの動画をご覧ください。レイスってプレイヤーの隣にワープしてくるんで、ゴーストルームから離れたところにこうやって EMF 構えて待ってると、飛んできて EMF が反応しょるんですよね。それで5が出たりとか2が出たりとか。十字架持ってきといた方がいいかな。あ、これ見ました？これ絶対ゴーストルームでもないんですよ。ここ今僕の隣にワープしてきて EMF 反応したんですよね。このように扉を触ったり物を投げたり、何も干渉がないのに EMF が反応することがあります。これはレイスのワープ能力に EMF が反応しているということになります。またワープしてきたレイスは必ず歩いてゴーストルームに帰るという特徴があるので、ゴーストルームとワープ先の間にモーションセンサーを置くと、ワープしてからゴーストルームに帰るまでの様子がよくわかると思います。最後にファントムの特徴を紹介します。ファントムはウィジャ版を介してハントを起こす、直視すると小気度が急激に低下する、プレイヤーの真横をついて歩くことがあるといったような様々な特徴があるのですが、一番ファントムを特定しやすい証拠として、写真を撮ると一時的に消滅させることができるという特徴があります。こちらの動画をご覧ください。ファントム消滅やるぞ。いい、いきますよ。トロさん、おい、はい、言えたー。ファントムです。ハント中全てのゴーストは点滅を繰り返しているのですが、ファントムはハント中写真を撮ることでこの点滅間隔が長くなります。こちらの比較動画をご覧ください。写真だけんの消えてる消えてる。ご覧の通り、通常のゴーストに比べてファントムの点滅間隔が2倍ほどになっていることがわかると思います。これがファントムを見分けるのに一番わかりやすい特徴だと個人的には思います。以上がスピリット、レイス、ファントムの特徴となります。もしよろしければ高評価を押していただいて、この動画をいつでも見返せるようにしておくと今後の調査に役立つと思います。また質問リクエストございましたらコメントしていただけると、分かる範囲でできる範囲で返信検証させていただきますので、ぜひよろしくお願いします。それではシャープ2のポルターガイスト、バンシー、ジン編でお会いしましょう。さようなら。